んにちは。2019年6月14日です。シャスワントトークということでよろしくお願いいたします。これは月形に向けて走っております。もうすぐ石狩川を越えるところまで走ってまいります。両側は水田地帯です。しかしながらここの土地はですね、泥炭といいまして、石炭になる一歩手前です。石炭の木が昔かなり太古の昔に埋もれまして、石炭になる一歩手前の泥炭という状態の土地です。この地域は炭鉱があります。その泥炭が過ぎますとこれは石炭になってしまうんですけど、その手前のところです。従いましてちょっとこう柔らかい土地なんですよ。ふわふわするんですよ。で、大型ダンプカーがこうやって道路を通りますと、非常に両側で振動が伝わってきて揺れるという、地震ほどではないんですけども、細かく揺れるというところです。で、ここは水田なもんですから、脚土といいまして土を入れます。水田の水がこう地面の下にこう漏れ出ないように、粘土を引くんですけども、粘土でこう器を作りまして、その上に土を入れて、その上に水を張って稲を植えるということなんですけども、ここは泥炭地なもんですから、それをやりますとその水の重さでですね、どんどん下へ下がっていっちゃうんですよ。なもんですから、ここはもうずっともう何十年も私が知ってる範囲において、ずっと脚土といいまして、土を持ってきてここに入れてます。国のお金を使わせてもらいまして、今はダンプカーで、運んで土を入れてます。昔はですね、この上にゴンドラが通ってました。ゴンドラに土を入れまして、どっかのステーションみたいなところにこう下ろして、そこから運ぶというパターンでした。で、今回もそれをやってます。毎年やってるみたいです。こう順番にですね、ぐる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 舞いながら順番にやっていくみたいです。大型ブルドーザー、それからダンプカーが、入ってまして、どんどん、土を入れてます。そしてまた何年かするとまた全体的に重さで下がってしまうんで、また土を入れてまた高くするということで、どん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 その作業を、繰り返さなきゃいけないようなところになってます。この脚土作業をしますと、今は水田、稲を植える時期なんですよ。もう周りは植えてるんですが、脚土をする水田は稲を植えることができません。なんで、この作業に多分ここの農家の方がその作業に従事して、お金をいただくということになるのではないかと思います。このやるところは順番にこう移動していくみたいです。今回はかなり広大な土地をやってました。ブルドーザーにこうハイド板にレーザー光線の受信機をつけまして、近くの方に地震レーザー光線の送信機を置きまして、それで水平レベルをやると、昔みたくそのハイド板を上下にこう管を頼りに、平らに鳴らしていくという技術は今はあまり必要ないみたいですね。全部自動でやってくれるんで、ただブルドーザーを前や後ろに動かして安全の確認するだけで、平らな土地ができるんじゃないかと思います。特に水田ですとこう斜めになっていると水が熱くたまると、こう薄いところがあるって温度ムラができるんで、その辺は非常に難しいんじゃないかなと思います。今はレーザー光線でやっているということです。これ前にこうダンプカー走ってますが、土を積んでるんですよ。これをまたこうどっか右の方に入っていくと思うんですけども、そこの水田の中にこう開けます。これをもう延々と、これから多分秋まで、雪が降るまで、この作業が繰り返されるんじゃないかなと思います。この辺は水田地帯なんですけども、ちょっと泥炭ということで、土地が悪いから、新しい土を持ってきてどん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 埋めると。で、やがて下の方に進んでいくと。で、ここの道路もですね、昔はですね、もっと高かったんですよ。2メーターぐらいの高さにあったんですが、今はほとんどこれ横と同じぐらいレベルまで下がってしまいましたね。結構低く下がってきます。で、ところどころこの橋があるんですけども、橋になりますとこう境なんですよ。橋は下がらないみたいなんですけども、だって周りがどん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 こう低くなっていくというような、ところです。
まあ、はっきり言って、畑作物はあまり美味しいのはできません。水田はいいんですよ。水ですから、所詮は水と泥があれば、土があればそれでいいんですけど、畑の方はあまり下がらないもんですから、一回入れた土をずっとそのまま、使ってます。で、まあ、下の方からその泥炭の、水気がこう上がってくるもんですから、あまり、畑作物は、できないみたいです。しょうがないですね。お米の方も、なんて言いますか、農協が一手にこう買い取って、いろんな美味しいとこ、まずいとこをブレンドして混ぜ合わせまして、それで出すということです。ですので、各農家さんがここは直販という形で、売ってることはないみたいです。すべて農協が買い取っていろいろ混ぜ合わせてなんだか前にして、出しているという、ことのようです。それもしょうがないですね。土地がどうしても悪いものですから美味しいものはできません。本州の方の魚沼産のお米だとかああいうような美味しいものはちょっと、この辺では無理だということで、大量に、作って、そこそこの味にするということです。個人の農家で美味しいいい土地があるところを見つければそこに、行ってごめんください、米売ってくれませんかと言えば売ってくるんですけども、そういうところで買うと結構美味しい米を手に入れることが、できます。今日はこれから向かってるのが月形オートキャンプ場に向かってます。ちょっと動画の方は反対になってしまったんですけども、今これは月形に向かって、一生懸命、走ってます。ここで石狩川の橋を越えまして、月形の町をちょっと過ぎますともう山になります。青山という山の中にこうどんどん入っていきます。非常にくねくねした道です。これが今そこに入りました。これからここをあと18キロぐらいですかね、行きますと、オートキャンプ場に着きます。ここは道民の森という一角になってます。1番川、2番川、3番川とかありまして、その1番川に行きます。1番川が札幌寄りにあります。4番川が留萌川にあります。そこをずっとこれは、札幌側の方から今一番側に向けて走ってます。小さな峠なんですけども、確か冬はここで通行止めだったと思うんですよ。今日走ってる時ちょっと映像出るか分かりませんけど、キツネがですね2匹ほど、見ました。結構な山です。道路は舗装されてまして、そこそこの広さなんですけども、オートバイのライダーの方が一生懸命、走る道です。この鬱蒼とした森の中に、キャンプ場があります。この動画ではちょっとキャンプ場は出てこないんですけども、なかなか本当の道民の 森ということだけありまして、北海道民が集まるところです。北海道民と言いましても札幌の人が来るのにちょうどいい距離なんですよ。札幌から1時間ちょっとでここまで来れますんで、ここに来て夏休み、キャンプをして、また帰るというちょうどいい、ロケーションに、あるとこです。この道をさらに行きまして、ちょっと途中に入りますと厚田アイロード厚田の方に、抜けることができます。私はアイロード厚田行くときはこの道を利用させていただきまして、厚田の方にショートカットで出ていきます。それからオロロン街道を北上するというパターンです。函館行くときはこの道でなくて他の道を使って江別から道の駅を通ってそれで小樽の方に抜けていくというルートを走っています。今は本当に今日は天気良くてですね、非常にいいですね。気温の方がなんとか外は22度ですね、になってます。日差しが当たるとちょっと暑いかなというぐらいです。車の方は冷房を入れてます。なかなか快適です。この季節はいいですね。もう車で車中泊をしても FF 暖房機は必要ありません。寝るときはちょっと暑いなということで毛布1枚、もしくは2枚用意して、それで寝ると朝方まで、FF ヒーター、そして電気毛布も必要なく眠れる季節です。
もう少し経ってきますとだんだんこれから日差しが強くなってきて、暑くなってくるんじゃないかなと思います。今回もこれ快適なドライブをさせていただいています。非常に天気がいいし、車はほとんど走ってないし、それから路面の方は非常に綺麗です。凸凹がほとんどありません。交通量が少ないんであまり冬も走らさないで痛まないみたいです。本日もご視聴いただきまして誠にありがとうございます。失礼いたします。